ワリとはサメのことで、保存が効くため県北の山間部で重宝されてきました。ワリの加工や販売で知られる藤田フーズでは、刺身用にパック詰めして販売を始めました。地元の人たちもふるさとの味を求めてやってきました。正月はやっぱりこの辺はどうしてもワニが必要なんですよね。お正月とか祭りとかの時はですね、ワニが絶対必要になってきますので、毎年買いに行きます。藤田フーズによりますと、去年は不漁でしたが、今年は十分の量が入荷できそうだといいます。ふるさとの味というのを毎年味わっていただける機会になりますのでね、ワニをもっと楽しく美味しく驚いて食べていただくように願っておりますけども。こちらの店は大晦日まで営業しますが、ワニは売り切れ次第販売終了になるということです。